どうもどうも。こんばんは。はじめまして。はい、皆さんどうも。小田エリナと申しまする。化粧してないです。はい、昨日は吉政さんのライブに出させていただきました。皆さん来てくれました？昨日は吉政さんのバースデーライブに出させていただきまして、そう、歌わせていただきました。そう、客席にね、私のファンの方も数名いて、うん、なんか美味しそうなドリンク飲んだりご飯食べたり、めっちゃ羨ましかったです。そう、エブリデイカチューシャボサノババージョンで歌ったり、真夏のサウンズグッドをエリナーミンで歌ったり、誰かのために歌ったり、もう本当にね、生バンドだったんですけど、すごくいい感じで歌わせていただいて本当に楽しかったです。やっぱ生バンドで歌うって楽しいなって改めて思いました。とっても良かったです。ありがとうございます。うん、最高。イエイ。そう、石政さん、昨日のお洋服似合いすぎて好きすぎた。お、嬉しい。なんかね、そう、お姉さんみたいってみんなにびっくりされた。ライブの前にレッスン場に行ってちょっと行くよって用事っていうか仕事があって行ってたんですけど、お姉さんみたいで誰か分かんなかったってめっちゃ言われました。そう、私もああいう服は結構久しぶりに着た。あれはでも結構4年ぐらい前から持ってる服たちで、そう、でも最近ああいうの着れないから疲れる。なんかお姉さんみたいな服着ると、AKB でのオダエリナでいるときはなんか普通に友達と遊ぶとか、お母さんとどっか行くとか、一人でどっか行くとか、ああいう服着れるけど、なんか普通に AKB48 のオダエリナでああいう服着るとなんかみんなにすごいびっくりされるから、それが面倒くさくて、そう、あんま着ない。でも昨日はすごく良かったです。楽しかった。イエイ。昨日も吉政さんのボケ倒しすごかった。楽屋でもすごかったですからね。うん、楽しかったです。昨日はで今日は休みだったからマジで一日、あ、でも病院に行きました。病院に行って、そうで今日はもうずっと家にいた。ぼーっとしてました。そう、なんか何のやる気も起きなくて、ゲームもやろうと思えなくて今日は、ですごくぼーっとしてました家で。うん、インスタグラムフォローしてるよ、ありがとう。
ハッツのお誕生日おめでとうライン一日フライングしたんだったって、やばはず。そうなんです、ハッツが昨日お誕生日ということでおめでとう。でね、私あれ騙された、なんかさツイッターでさ、なんかタイムラインに宇多田ハッツカさんハッピーバースデーみたいな上がってきて、なんだなんかのアカウントなんですよ、なんかのなんだったかな、バトフェスさん、ゲームの、そうバトフェスだ、バトフェスかな、バトフェスのやつでなんかハッピーバースデーみたいなのが上がってきたから、あ、ハッツ今日誕生日かと思って急いで LINE したんですよ。で12時になったばっかりだったからやばいって送らなきゃって思って送ったら、あれってあれえみたいな感じでもう一回見直したら、明日は宇多田ハスカさんの誕生日ですって書いてあって、おいーってなって、やばいってなって、あごめんって、あ間違えたって、そうえあやばいって、ちょっと一日早かったって、うん、そしたらすごい一番最初にあの祝ってくれましたって言われて、当たり前じゃん、当たり前、それは当たり前ってなって、明日も祝うねって言って、ちゃんと次の日も LINE しました。ボイスメモ、ボイスレコーダー、ボイス送った、ボイス目覚まし予約したよ、ありがとう。ボイス目覚ましぜひゲットしてね。撮りました、ボイス。まあ、いらなかったら大丈夫です。携帯のアラームでも起きれると思うんで、皆さん、先週はイベント多かったね、だって波動とか、うん、波動ね、なんかいろいろ発表されてて自分が何に出るのか分からん、私が何に出るのかちょっと教えてください。TBC 夏祭りに出ます。仙台の夏祭り7月24日 TBC 夏祭りに出ます。待ってます。仙台牛タン楽しみ。そう、あかりんから連絡来た、出るんだねって、嬉しいって来た。
私な最初 何があってそう思って、でも自分の名前調べたら、ああお便り出るんだみたいな感じ書いてあって、知らなかったから出るやつ出るって。そうだから、そうああって出る出るとかって言って8月20日に野音のアイドルスクエア出ます。私の大好きなタスクハブファンも出ます。フルーツジッパーも、駒沢風花ちゃん、この前全然絡めなかった夏染めで、でもなんか駒沢風花さんがね、私のツイートにいいねとかしてくれてて、照れる、好きなんだが、8月8の日出るよね、だって、え出るじゃ出るでしょ、それはねえ、出なかったらどうしよう、逆に私なんかした私なんかしましたっけって感じなんですけど、もし出なかったらハブハブ、そうだよ、発表配信に出たんだから、発表の時だけいさせといて、あの8の日のライブは出ないって、どんなやねん分出ます、だから絶対出るでしょ、ドボンライブの情報解禁まだで困ってる、あドボンライブあいつですかね、もうね早くやりたい、てかドボンの上がり率に5位以内入賞してたのにご褒美もらってなくて、ご褒美もらえるんですよ、あのランキング5位以内に入るともらってなくて、私それ思い出して7号に書いたら、ひなのなから LINE 来て、私はもらったよって言われて、えってなって、いつって言ったら結構前って言われて、えってなんで、ええってなって、忘れられてるって思って、で昨日ライブの途中で言ったんですよ、マネージャーさんに、私もらってないんですけどって言ったら、あらみたいな、あらあらってあらって言われて、さっきレッスン上で言えば探してきましたって言われたけど、あ自分でくださいっていうタイプと思って、なんか
か自分で、あ、私優勝したんですけどくださいって、あ、言うタイプのやつかって思って、そう。自己申告制だったらしい。だから次レッスン場に行くときは絶対やんなきゃ、言わなきゃ。ね、自己申告制なんだと思いました。北海道の件はなんかそれは LINE 来ました。マネージャーさんからチキチキに行きたい日がの希望があればみたいな。それガチでした。フォローしました。ありがとう。北海道で何食べたいですか？ラーメン。ラーメン食べたい。海鮮も食べたい。あるもの全部食べたいかな。止まっちゃった。七夕戦。ジャガポックルってさ、神奈川県でも買えるんです。
ですよね。うん、白い恋人も変える。私焼きそばめっちゃ好き。あ、そうじゃん。北海道って日ハムさん？キツネダンス覚えなきゃ。トゥトゥトゥルトゥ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 ってやつね。多分。ね、あ、イベントです。イベント待ってます。仙台行くね。お、待ってます。来週公演行きます。だって、お、出るのかな。水曜出るよ。水曜日、水曜日13か。13出ます。待ってます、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 待ってます。13日の水曜日、今年は夏いっぱい劇場公演出たいって思うけど、どうかな。
年は劇場公演過去一行ってます。お、私の声も見に来てよ。最近してるゲームあります。ドボン、ドボンしてます。この前はお母さんとドボンしようってなって、全然タイミング合わなくて、よし、あ、行こうって思ったらもう12時過ぎてまして、一緒にできなかったです。なんか私12時にあのなりましたらできないんです。そう、愛嬌ください。25秒合わせしてる？してない。あくびしすぎだって。いや、そういう私ね、多分あくび病なんだよ。多分普通にあくびしちゃうんです。もうそういう人間なんですので、ちょっともうすいません、これが正常なのですいません。あくびしてない時の方が不正常なので、そう、あくびしてるのが正常なのですいません、本当にごめんなさい。うん、季節の変わり目ですしね、ちょっと低血圧なので、ちょっとすいません、こういう感じで。人は綺麗になるんだな、だってなりますよ、ちゃんとちゃんとお風呂入ってれば綺麗になります。
風呂大事です。みんなお風呂に入りましょう。iPad の充電が今 6%。 6% です。好きな数字は0。What her name?My name is Elena Oda. 25 old. years.25 years old. From 神奈川。I'm from Indonesia. Wow, I'm from Japan.旅してみたい。違う国で。You are very cute. Wow!どこ行きたい？だって、ね、あのね、
薄着のとこ。旅したい。ラクダとか乗りたい。鳥取砂丘めっちゃ勧められる。ファンミーティングオンラインチケットアーナーオンセール。オンライン話し会のことか。カモン、ファンミーティングオンラインチケットアーナーオンセール。カモン、I'm here. Do you know JKT48? I know JKT48. I have no money. わらだって。いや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 。笑えん。笑えんって。食べたいもの、アイス、アイスかな。確かに宣伝するものが多すぎるね今。バーベキューしたい、めっちゃバーベキューしたいって家族に言った。充電があと 3% だ。
充電があと3バイバイ。じゃあ9時までやりますかね。浴衣でバーベキューとか無理かな。だって動きづらいじゃないですか、浴衣で。浴衣でバーベキューでそういう風習ありますっけ。そうだね、夏になったら蚊がね来るんだよね。蚊がね、やだね蚊が。まだ私は蚊会ってないけど。もうすでに食われてる。え、早っ。やだな、虫本当に嫌なんだよね。9時になりました。ではでは今日の配信を終わりたいと思います。では最後におランキング読みます。いきます。13位日野と、12位白地アット ODA 神吉、11位直樹、10位シン、9位ショートアット大理しかかたん、8位ひとくまさとる、7位プロスペクト、6位みやちゃん、5位みほ、4位マッカーシーアットおだし、3位マーアットおだし、2位くるりん、そして1位はカンタアットカンカン。ありがとうございます。皆さん本日の配信見てくれてありがとうございました。また明日の配信でお会いしましょう。ありがとう。バイバイ。おやすみなさい。